ポポルブフ第28章血の犠牲。それからいろいろな部族がやってきて、それぞれが道を作り、村を作りました。バラムキツェ、バラムアカブ、マフクタフとイキバラムがどこにいるのかは誰も知りませんでした。彼らは部族の人たちが道を通っていくと、山の上から彼らに向かってコヨーテやヤマネコ、ピューマやヤガーのうなり声や吠え声を上げていました。部族の人たちは吠え声を聞いて、あれはただコヨーテやヤマネコ、ピューマやヤガーに過ぎないと言いました。彼らは吠え声が人間によるものであるとは思ってもいませんでした。これは4人が部族を脅かすのではなく、騙す方法だったのです。人々が1人か2人でいるのを見かけたときに、彼らを破壊してしまうのが4人の目的でした。神官たちの部族の人々は毎日若者の姿をしたトヒル・アビリシュ・ハカウィツの前に来ると心の中でこうつぶやいていました。彼らがトヒル・アビリシュ・ハカウィツだ。私たちは鹿と鳥の血だけを彼らに捧げている。私たちの血を捧げるべきだろう。神官たちは蝶の前で自分たちの腕と耳を刺し、血を流しました。彼らは流れた血を象の口に注ぎました。私たちの血を捧げます。どうぞ私たちに力と正義をお与えください。神々はこの血の捧げ物に満足して言いました。その後、今後なさなければならないお告げが崇拝する者と懺悔する者に届きました。他の部族を滅ぼさなければならない。それでお前たちは救われるのだ。お前たちがドランから我々を連れてきたとき、その資格が与えられた。神々はまたシリシブと呼ばれる場所で川と川を剥ぎ取ることで出るたくさんの血が捧げられたと告げました。それから血がトヒル・アビリシュ・ハカウィ